早くも体内時計がめちゃくちゃです。はい、どうも。やっぱり船橋は苦手教です。よろしゅう。よろしゅう。はい。まあね、昨日、名古屋チャンピオンシップはね、ガミリとも、まあ、当ててはいるものもね、その後、船橋の東京湾カップ、外しましたね。ミカモとやってくれたわ。よくもやってくれたな、ほんと。どうなってんだ、ミカ。やってくれたの、ミカ。ほんと。だから嫌なんじゃよ、ミカモと地区にすんのは怖かったんだけど、やっぱジョージやな。頼れる男はジョージやったってことで。まあね、そんなとどうでもよくて、今日は、柏記念じゃよ、柏記念。やったー。ついに G1 柏記念。ね、もうこれのもう前座みたいなもんじゃよ。おととい、昨日とは。ね。もうこれを当ててこそ、真の勇者。ということで、非常に楽しみにしていたこの柏記念を当てていきたいなと思う。ということで、印このようになった。はい。本命は、TM サウスダン。TM サウスダンじゃね。ねえ、まあやっぱこう、岩田の父ちゃんが本当に惚れ込んでる馬の一頭でね。前走なんかはね、フェブラリーステークス、ね、2着についてね、思い切ってこう、逃げていったんだけども、まあ結局最終的にちょっとカフェファラオにね、刺されちゃって2着なんだけど、まあ相当強かったと。まあ距離も克服したと見ていいんじゃないだろうかと。もうこの岩田の父ちゃんならもう TM サウスダン1600メートル、持つと思うし、持たせますということでね、もうここにかける思い強いと思う。もうフェブラリーのね、鬱憤を晴らすんじゃないかな、ここで。なんで大丈夫だと思う。ということで、TM サウスダンを本命にということ。そして、対抗がソリストサンダー。まあね、フェブラリー4着、ボロトキンマイル4着と、まあ海外から帰ってきてね、初戦なんだけども、この柏記念を使ってきた、ね、ソリストサンダーもそこそこね、強い馬なんだよ。で、安城がね、昨日ドライスタート圧倒的一番人気をぶっ飛ばした戸崎啓太なんじゃけど、大丈夫。難関の戸崎は強いぞ。穴も本命も持ってくるから。なんせ、元大井の地方ジョッキーじゃから、大丈夫だって。知り尽くしてるはず、船橋コース。難関で戸崎と千葉はちゃんと抑えろって、何度も言ってる。大丈夫。これ、フォレストサンダーが対抗で大丈夫なはず。そして、3番手インティ。昨日は、おとといは名古屋、昨日は園田でね、2着についた武豊を乗せてのこのインティ。ね、フェブラリーステークス本命にしたら、出遅れやがってこの野郎ね、外したんだけど、まあね、ここは3番手ということでね、まあ2着まではありそうだなということでね、据えてみたと。で、あとは、タイムフライヤー、カジノ本店、地方勢を三角。そして、星つけたのが湘南なでしことサンライズノーバー。まあ正直ここにユアスピネルとギャルダルあたりをちょっと加えたいなとは思うんじゃけど、まあとりあえず今のところはこの印でやらせていただきたいなと思う。まあ、中央勢で決まるのか、一頭だけ地方の意地見せるのがいるのか、ね、カジノ本店なんかはね、ハリーがね、ちょっと病気になっちゃって、ダホに乗り換わりなんだけども、まあ、力ある馬じゃし、なんせここを勝ってるわけだし、ね、もう一度、一花咲かせてほしいななんていうのは、まあ難関好きとしてはちょっとあっこじゃるんだけど、まあ、こういう形で行かせていただきたいなと思っとる。久々の地方交流の G1、盛り上がっていこうや。では一周。船橋の頂上決戦柏から走れ高速、これサウスダン。
走れ高速のTMサウスダンということで、サウスダンが突き抜けてくれると思うから、やっぱこう後ろでこう音楽流れてるとダメじゃん。別の曲歌えるのはということで、このビッグチャンス掴もうではないか。柏記念、これがこの連休、大型連休の地方開催一番の大舞台じゃぞ。当ててみせたいぞ。ハートビートナイター